急の日を前に救急医療週間イベントがサピア日南ショッピングセンターで9月4日に行われました。はじめに日南サンフレッシュレディの村富里穂さんに1日救急隊長が委嘱されました。このあと心肺蘇生法の講習が行われ、佐喜多市長や市民らは胸骨圧迫や人工呼吸を救急隊員から説明を受けながら行いました。大丈夫ですか？来てください。はい、分かりました。じゃあ、119番お願いします。分かりました。 AED 持ってきてください。そして訓練用の AED を使い、心電図を解析したり心肺蘇生を繰り返していました。救急週間ということで、はい、応急手当のテキストです。また救急車が来るまでの応急手当の講習テキストを買い物客に配布されました。このほか救急車の車両見学があり、子どもたちは救急隊員に質問をするなどして関心を持って見学していました。楽しかった。楽しかった。日南市消防本部によると、2013年8月31日現在で日南市内の救急出動件数は1517件で、うち搬送や入院を必要としない軽症は515件ありました。ここ10年日本の人口が減少傾向の中、救急出動件数は約 30% 増えており、2023年には619万8000件に達するとの予測を総務省消防庁がまとめています。